ボロボロの地先、いびつな壁で覆われた空間、全て無駄だ。こんな奴らに俺の計画を台無しにされてたまるか。お前なら俺のために死ねるだろう。さあ、エリを返してもらおうか。潔癖の毛があってな、触られるとつい頭に血が上っちまう。ここまでされたのは初めてだ。悲しい人生だったな、ルミリオン。動きが読めない。アイアンソウルじゃなかったら貫かれてた。力と速さ、それだけだ。こいつの相手は私がする。僕らが通ってきた通路です。本気じゃなかったのか、こいつ。体中がビキビキと痛いし、長くは持たない。けれど動ける。ワン・フォール 20%。 俺の言った通りになるだけだ。全員死ぬ。その未来をねじ曲げる。耐えろ、勝つまで。こいつは死んでもエリちゃんを諦めない。一撃でマンチェスタースマッシュ。よけ。いくら早かろうが先の二人に比べれば動きの線が素直で見えやすい。修復といってもバラす瞬間はしっかり痛いんだ。地面が割れて細かくなってなかったらでっかいトゲで終わってた。まだだ。お前のせいでまた人が死ぬぞ。俺が望みなのか、エリー。私はそんなこと望んでない。気づいてるか、お前は求められてない。そうだとしても、余計なお世話だとしても君を助ける。させるか。つかめ、今度こそ。あれは。俺が君のヒーローになる。巻き戻す個性。この人たちは諦めない。助からなきゃ。もう一度あの優しい手に。エリちゃん。あの時話してしまったってよ。誰にも心配させることのない。
力なの？